ハイボールクラブへようこそ。今回はこちら、ジオシリーズ第3弾グレン・カダム10年をご紹介。ということで、グレン・スコシア10年、グレン・モーレンジオリジナルに続いて第3弾のグレンはですね、グレン・カダム10年ですね。こちらのグレン・カダムというブランドはですね、グレン・カダム蒸留所というハイランド地方にある蒸留所で製造されているシングルモルトでして、こちらのグレン・カダム蒸留所の名前の由来なんですけれども、スコットランド元来の言語であるゲール語でガチョウの谷という意味があるそうです。このグレン・カダム蒸留所の原酒はですね、ブレンデッドウイスキーバランタインを構成する7つの主要モルト、バランタイン魔法の7柱の一つとして有名で、大麦のクリームの異名を持っています。グレン・カダムは小規模蒸留所でポットスチルも最小限の合計2機のみで生産を行い、あらゆる工程においてコンピューター制御を行わず、今でも古典的な手作業でウイスキーを作っています。蒸留工程で特徴的なのが、細粒釜の方が若干大きいことで、大体の蒸留所が初粒釜の方が大きいのですが、グレン・カダム蒸留所ではそれが逆となっています。日本では宮城郷蒸留所の蒸留機と同じ上向きラインアームで、アルコール度数約 68% まで蒸留されたニュースピリッツは主にバーボン樽で熟成されます。グレン・カダムの特徴としては、ノンチルフィルターのノンカラーで製品化されることが特徴となっています。では、このグレン・カダム10年をですね、ストレート、トワイスアップ、ロック、ハイボールで順を追ってテイスティングしていこうと思います。というわけで、こちらグレン・カダム10年をストレートでテイスティングしていきたいと思います。こちらグレン・カダム10年はですね、アルコール度数が46度のシングルモルトとなっています。アルコールがなくないね。すごく爽やかな感じ、フルーティーな感じがして、香り立ちすごい悪くないね。飲みやすい。さすがバランタインを構成する構成原種の一つって言われるだけはある、実際に飲んでみてすごくフルーティーっていうのが第一印象。まあ、とはいえ、そのグレンモーレンジのオリジナルともまたちょっと違うニュアンスやけど、でもこれはこれで飲みやすいなっていう印象、ストレートで飲んであまり嫌な感じがない。ニュアンス的にも、ただその俗に大麦のクリームの異名を取るっていうほどクリーミーな感じはないかな。なんかちょっとそういうミルク的なニュアンスはないかなっていう印象。だから、前にその第1弾で飲んだグレン・スコシア10年の方がなんか加工乳製品みたいなニュアンスはあったけど、ここからはあまり感じないね。むしろすごくスッキリで飲みやすいです、ではこちらをですね、続いてトワイスアップでテイスティングしていこうと思います。ではこちら、グレン・カダム10年をトワイスアップでテイスティングしていきたいと思います。ちょっとね、木工みたいなのが出てきた。でもそのフルーティーさと木工が割と共存してる感じで、スワリングした方が木工が立つ感じやね。割とそういう樽のニュアンスみたいなのが出てきたけど、ものすごいその柑橘系でもちょっとビターな柑橘系、レモンとかのイメージは確かに。これはでも飲みやすいな。ものすごく美味しい。これだけ飲みやすかったらありやなとは思うんやけど、あんまりそのこのグレン・カダムっていうブランド自体はそこまで有名じゃないからね。割と美味しいよこれっていうのね。若干後味にそういうクリーミーっぽいそのニュアンスっていうのを感じるかなって、今ちょっと一瞬最後に余韻かな、ちょっと感じた風はあるけど、これちょっと冷やして見ていきたいと思いますので、ロックでテイスティングしていきます。レッツロック。
ではグレンカダム10年をロックでテイスティングしていきます。香りだけはちょっと弱いね。うっすらとフルーティー感、こうするとまたね樽感がなくなった。あ、冷やすとねビターな感じが割と全面に出てきた。ほんとなんかレモンピールとかそういうニュアンスかな。本当にフルーティーなんやけど、グレンモオレンジのフルーティーさともまたちょっと違うっていうのは特徴としてあるんかなって思うね。同じハイランドの系統といえばこれが系統なのかなって思わんでもない部分はすごくあって、共通項は割とあるかなっていう、ピート感は薄めやけど、この樽感とフルーティー感っていうのはすごく共通項が多い。ではこちらラストハイボールにしていこうと思います。ではラストこちらグレンカダム10年をハイボールでテイスティング。うっすらと香るフルーティー感がね割といい感じ。嫌なニュアンスがないのがすごいね。あ、レモンだ、レモンピールの感じだ。ビター感と樽感とレモンっぽいニュアンスっていうのがすごくねいい感じでトライアングルを構成してる感じがする。すごく美味しいね。割とねこの認知度が低いのがもったいないって思うぐらいにはねすごくごくごくいけるし、でこのハイボールロックねすごく良かったんよね。正直すごくねなんか余韻が滑らか。あのねよくあるさ余韻がスパッと切れる感じじゃないのよ。ふわーっとまだ続く感じがあって、それがまたね抜群に美味しいと感じる。いや普通にこれはいけますよマジで。ありです。というわけでですね、今回は G1 シリーズ第3弾ということでグレンカダム10年を紹介させていただきました。今回ですね前回のグレンモオレンジ同様量り売りで購入してこういった形で動画を撮らせていただいています。実際にこのグレンカダム10年ですね飲んでみて思ったのはすごくですねやはり知名度はグレンモオレンジには劣るのですが、実に美味しい、すごく計算されたというかロックハイボールは割とね特筆に値するほどに個人的にはハマった商品でしたね。実にフルーティーでかつ樽感、そしてしっかりとした味わい、これは驚きでした。やっぱハイランドらしさっていうか、あまりねむちゃくちゃ癖が強いって感じでもなかったし、そのあたりはやっぱりこれちょっと見かけたら飲んでみてもええんちゃうかなっていうぐらいには感心しました。はい、ボスのハイボールクラブでは引き続きいろいろなことにチャレンジしていこうと思っております。まだまだ下手な点、勉強不足な点、いろいろございますが温かく応援していただけるとありがたく思います。いいね、チャンネル登録、コメントなども引き続きお待ちしておりますので、どしどしよろしくお願いいたします。おっさんハイボールクラブでした。長い時間ご視聴ありがとうございました。